はい、どうも、藤です。今日はね、久しぶりにこのチャットノベルのね、テラーをやろうかと。待って、めっちゃ見てる。そう、このテラーさ、なんか最近テレビでよく CM で見るなと思って思い出すようにやるんだけど、結構変わったね、アプリの仕様が。すごいなんか見やすくなったね。で、ホラー恋愛ってジャンルあったっけ、これ前まで。さあ、でどれ読んでいこうかなって感じなんだけど、ランキングとかもあるんだよね。で、ランキングのこの一番上のさ、これ1位でしょ。で、ホラーちょっと気になるからやりましょうかね。この一人ってやつを読んでみようかな。はい、一人。はい、主人公の名前、これはなんだ、トータかな、トータ。はい、なんかさ、昨日友達男女6人で山登ったんだよ。早速一人じゃないけどね。で、また方の名前だな。花根、花根でいいのかな。おお、いや、この子のこの反応はね、なんか、うわ、うっとうしいやつか、 LINE 来た、でもなんか返さなきゃいけないな、記録つけちゃったしな、あ、もういいや、スタンプ的な感じでこれ打っちゃえって感じのやつだよ。偏見。楽しそうじゃん。ほら、こう全然心ない、全然心ない。犬アイコンにしてるし。最初は楽しかったんだけど、で、でも途中で4人とはぐれちゃったんだよね。4人と、じゃあ2人になっちゃったってことかな。そうだね、誰かと一緒にいるんだ。はい、マジか、マジどうでもいいじゃん絶対こいつ。そんで2人になって、で、しかもそれが同じクラスのミクかな、ミクだったわけ。何、私抜きで楽しんでるアピール。この女もめんどくせえな。まあ、この花って子な。いや、そうじゃない、そのミクまで消えたんだ。どうして、は、じゃあね、ほってなんだよ。そしたらミクは4人と合流したってメール来たんだ。ああ、じゃあ文字通り1人になったんだ。題名の通りね。だから、頂上でね、会おうってことになったんだ。うわ、寂しい。うん、みんなから先に山を降りているって。降りんなよ、通った、かわいそうに。あらら。もう何も言えないよね。だから俺も山降りてメールしても返信がない。ん？なんか怪しいな。大丈夫なの？今も、今も？今も連絡が取れない？え？あれ？なんで今の読み込み中みたいなやつは。だろうね。何？だって、おい、私が山から突き落としたもん。どうしたお前は？は？そこはほだろ。だってトータとミクが最近仲いい。うわ、嫉妬かよ、仲いいじゃんって。別に付き合ってるわけじゃないでしょ、この花。え、あ、付き合ってんのかな、彼女あんのか、この花根って子。付き合ってたのか、だからか。だからってやべえってこの女。え、もう疲れた、どうしたトータ。ああ、別れ、別れて解決じゃないぞ。警察だよ警察。トータ、今すぐこの LINE やめて、もう警察連絡だよ。せっかくミクと、おお、トータもまたお前は毒舌な子だな。今からそっち行く。待て、ドロドロ、10分後って。着いたよ、外に来て。うん。行きたくないなら行かなくていいぞ別に。あ、ニュース来てる。え、〇〇県〇〇市の路上で男性の遺体発見、身元は佐々木通ったと判明。すっごこの機能。さらに来た、警察は殺人事件とみて捜査を始めている。俺こんなアプリ入れてないな。はい、ってことで一人でしたね。うん、すごく読みやすい短編ホラーって感じだったね。で、これが1位で、なんかもう一本読もうかな、時間短そうだし。これ気になんない、死の赤い糸ってね。赤い糸はよく聞くけども、これにしようかな。はい、死の赤い糸。ある日学校でこんな話を聞きました。ん、ミカねえ、今日学校で話したのって本当なの？ルカ、名前似てんな。あー、死の赤い糸。うん、30年前にあった大きな地震、あの地震で一人の女の子が神社で死んでるのを救助隊が見つけたんだって。うん、その女の子は山の上にある神社がとても大好きだったらしい。変わってんね。女の子はその地震で家の下敷きになったんだけど、ああマジか。女の子は死ぬ前に今までお世話になった神社に俺を言いたくて、え、血だらけの体を地面に引きずりながら神社に向かって死んだらしいぜ。その女の子は
山の上にある神社に祀っているんだってさ。いや、丁寧にね、その説明してくれてるのは嬉しいんだけど、ミカちゃんはね、本当だったかどうかを聞いてるの。じゃあ、本当の話ってことだよね。ああ、何この気だるい感じ。じゃあ、なんで赤い糸なの？まあ、推測するにね、体を引きずっていった血の跡がそうなんじゃないかなと思いましたけども。そうなんでしょ？そうなんでしょ？あ、違う。あの女の子は学校でいじめられて、毎日辛い日々を送っていた。それも親に言わずに。ああ、そうなんだ。かわいそう。それで山の上にある神社の神様になって、神様になる？自分以外はこんな経験してほしくないって思って、自分の力で作った赤い糸があるってわけ。お？自分の力で作った方？いじめられてる人や辛い日々を送っている人にはその神様から赤い糸がもらえるんだって。え？それで赤い糸をもらった人はなぜかいいことが起こるんだってさ。実際にもらった人がいて、憧れだった人と付き合えたんだって。なるほどね。なんかすごい叶ったいいことのレベルがちょっと低くて信憑性がね。赤い糸は神様に返すといいんだけど、いたずらに使ったりすると。いたずらにどう使うって言うんだよ。一週間以内に死ぬ。ベタだな。生きている間に友達がいなかった代わり、幸せをもらうみたいな感じ。空の上で30年前死んだ女の子の血だらけの顔を一生見なければならないってこと。空の上、死んでってことね。死んでその女の子の顔を一生、もう一生終わってんだよ。その女の子は怖いくらい自分にそっくりの顔らしい。何このナレーション。誰？あの神社は呪いの神社なのかもしれない。悲しい話だけど怖い話だったのである。え？終わったよ。